<music> え次はガールズグループ世界を塗り替えるようなガールズグループを作りたいなと思っていますいろんな方が BMSG で。 頑張りたいって言ってくださるんですけど女性であるというだけで BMSG と契約できないっていう状態があのこの3年4年は続いてしまっているのをすごくなんだろう BMSG らしくないなというふうには思っていたので改めてそれをこう集結させて一つのカルチャーを作っていくためのブランドとして BLAVE というものを。 立ち上げたという感じですね。クリエイティブ、内容、方針、人選に至るまで、すべての権利をチャンミナニーにします。 私はガールズグループになれなかった人だからよく言うもんねそう,な,そうなりたかったけどなれなかった人だから何でもいいです本当にあに、のー、身長体重年齢別にいらないですガールズグループやりたかったら来てくださいっていう感じです、うん、声ですね 私はその人格だったりとか性格どういうことを経験してきたのかとかは表情とか声に出るんですよね歌ってちゃんと自分と向き合わなきゃいけないんだよ自分の魂から出てくる自分の歌声じゃないとダメのだから私は綺麗に歌ううとかそんなどうでもいいあのその人の人生が声に乗ってればいいの 私自身とってもたくさんいろんな場面でノーって言われてきた人生だったのでずっと覚えてるのがさ、うん、先生に言われてたんだよミナちゃんは黒なんだよって<お>黒だからダメなんだよって、うん、ミナちゃんが1人下手なだけで、うん、端っこにいると全員黒にしちゃうだから真ん中に行くぐらい上手になるか1人でやんなさいって言われた。

または自分で自分にノーって言い続けてる人あなたの声と人生を聞かせてくださいオーディションプロジェクト名イノー,のーノーガール NOFAKE 本物であれ n o l a i 誰よりも一生懸命であれ NOHATE 自分に中指を立てる NOFAKE は自分の 経験とか自分の視点から見えているものそして自分が本当に感じたものそして事実を伝えること n o l a y s はめちゃくちゃ面倒くさい作業だけどもここを怠けずに自分と向き合ってほしいですねただ単にさ自分のいいところこういう歌声いいなだけじゃなくてさ なんでこういう声なんだろうとかさ、うん、こもっとこうしなきゃなとか、うん、自己理解めちゃくちゃえぐい作業なんだけどそれやった人にしか出ない、うん、その,そうなのよ声はあるよね。の HATE は一番難しいけど、うん、ゴールでもあるから自分の声自分を信じる自分を信用する私なんてなんて思わずに。 一生懸命生きるに繋がってくるんですけどこれもいや最終回感動しそうだなと思ってわかる上手私より上手 <laughs> すげえ 「いあなたの影を見,た今何を見ていたのあ」っていうのを同じ音でできるのって。<music>

お願いします。お願いします。お願いします。オーディションこういうオーディション受けたことあります？初めてです。なんで今日こう受けてきてくれたんですか？<laughs> ずっと昔からあのこういうアーティストというかパフォーマンスするような人になりたいなっていう夢はあったんですけど、うん、自分の実力とかビジュアルとかに自信がなくて、うん、そういう機会があっても全部自分で受けるのをちょっと諦めてしまうみたいなことがあって。うん <laughs> いつかのビーナスワン今はまだ悲しいラブソング新しい歌歌えるまで歌も上手でねえ上手 <laughs> 本当にあのこういう人に来てもらいたかったです。 <laughs> ありがとうございます。<ー>ありがとうございます。ます来てくれて、<laughs> <laughs> 次も会えたら嬉しいです。<laughs> はい。明日の今頃。 研究されたんですか息の使い方とかもすごいじゃないですかなんかファーストロブは結構ビブラートの不安みたいな、うん、いノートに全部書いてすごい研究しましたなんかそうですよねなんか研究のすごい見えます後ろに今までの努力の道筋がありがとうございますなんか R&B に革命が起きそうな歌声 <laughs> すごいですね

全部忘れてしまって今年から独学中です <laughs> <ー><ー>すごい人気そうだなっていうのが率直な<か> <laughs> 感想でねえねえ、あるいけすねえ、のものむ、もむ、ざるまっすみだ。ごさわみだグッドモモカです。よろしくお願いしますよろしくお願いしますお久しぶりです <laughs> <laughs> そういう雰囲気変わってて最初気づかなかったです本当ですか髪の毛もちょっと色、うん、金髪のノングだったんですけど<え>黒のボブにしました <laughs> ねそうですよねすごい似合ってる <laughs> ありがとうございます素敵です っちも「体を任せてみても」「なんでもなんでもなんでもなんで,でもないの」「騒がしい騒がしい騒がしく」「この気心に誰が気づくというのどうでもいい ですけど、あのまあ、入れたちがっていうか、うん、その。なんか違うフェーズに行った感じが。<laughs> なんかすごいするんですよ。<laughs> すごい大きなものを乗り越えたんだろうなっていう感じがしていて。前回のオーディション番組に、あ、でお会いした時とは全然違うオーラ。で、私は次回のオーディションでも会いたいなとは思ってます。個人的に。ぜひお願ありがとうございます。ありがとうございました。 もしいつかどこかで会えたら今日のことを笑ってくれるかなもちゃんと話せないけれどあなたが眠った後に泣くのは 自信ってありますか?。あります。すごくね、あの、声自体に色気があるんですよ。あの、これって本当に。才能で。そうだね。こればっかりはもう、ねうん。本当に、これは、あの、ちょっと、私もうずるいなって思う。<laughs> my love is art。i am so fancy。the queen of hearts。dressing the fancy。i love you all。 Cause they all love me. Did you know I am so happy? Oh, beautiful love, make it under the light. Then me more kinishina in shima. Then what she had Couldn't like own mama. Can not la, -la, -la. Can show me up, looking me down. I just know what I want. Gonna これが実力の暴力です。<laughs> <laughs> 濡れた目にぼやけた嘘のように美しいダリア ありがとうございます。ありがとうございます。ますなんでこのオーディションを受けてくれたか聞いてもいいですか。えっと。すごくあの自分は。ずっと前から自信が持てなくて。すごく周りと比べて。なんか。 ここが負けてるとかあれが負けてるとかすごいネガティブな最初はネガティブだけどそれに負けたくないっていう気持ちでずっとここまで頑張ってきてどんなところに自信がなかったか聞いてもいいですかえーっと自分はなんか実力だけはつけてきたけどすごくなんか人の足を止めたり引きつけられる人間じゃないのかなと。 思ってきました泣いちゃいそうになっちゃった全く同じすぎて私のあの昔の理由と続けてやってきたからちょっとい嫌がらせもう受けててもう少し体型が引き締められたらこの辺うん、うん、良さそうこの辺。いいんじゃないかな。三次審査に進む 子たちが決定をしました。どう。良いグループだと思う。うん。三十人です。どうでもいいから泣いたの。乱れ心の悶えてよ。うわ、つけたい。 ダラダラビューフィギュアをポペ・ブリーブリーリまた君はお下がり振り込んでもらえないよパパにずこぶやっどうでもいい足らないたの乱れ心も抱いてよじゃあ皆さんのもとで <laughs> ぜひぜひぜひに人生かけてほんと人生 <laughs> ビュビッビッにしろチュエあいつの信者はおいえ She just be, but I'm an expert. Back to the basic, mother what kind of no is, I don't care because 'cause I'm just a spare. better than you. I want the same one. I want the same one. So その世に美しいダリアが微笑んでた名前スペースの後に出る嫌い言葉に怯えて怖くなる未来湯通しノイズ響く頭に数字が表す y o u b o w n in public あの他の番組で見させていただいてたじゃないですか三カぐらい向けたんだなって

だけ分かってよ分かってよ、ダリン夢が叶ったの、お似合いの言葉が見つからないよ。君によく似た、Oh darling、君に似てた彼女はまるでタイガーナイフ。 なくなっても心の歌は「君で溢れているよ」

ありがとうございますううありがとうございますステージに立つ前に目あった人私を見てくれてる人の人生を変えるつもりで